である僕としては、エースの弟の君なら僕を船に乗せてくれるはずだと情報を追ってた。お前な、光月おでんはみんなが好きなんだぞ。お前がおでんになっていいわけねえだろ。そりゃ君の方がおでんかもな。なんだ、俺の方がおでんって。おでんなのに僕は自由じゃない、この情のせいで。な、エースたちと一緒に海へ出たかったけど、僕は8歳の頃からこの島に監禁状態なんだ。囚人のつけるやつか。そうさ、父はこの島から離れたら爆発すると言っていた。正直嘘かもしれないとも思ってる。だって実の親がこう爆破するか。でも万が一を考えると足がすくむんだ。僕の親はあいつだから。取ってやろうかそれ。え、お前よ、本当に俺たちと一緒に戦いてえのか。俺はお前の目の前でもカイドウをぶっ飛ばすぞ。僕がそうしたいくらいだ。幼少期から一体どれだけあいつに殴られてきたことか。挑むたび返り討ちに遭ってきた。そっか、わかった、取ってやる。いや、取るって。僕これに20年も自由を奪われて、そう簡単に取れるわけ。白ひげの頂上戦争から2年。ライブフロアの映像だ。ついに世界